8月6日です。ミョウガタケが出てきたので、これから出荷したいと思います。なんか今年は乾燥してしまってですね、ここは日向のミョウガタケなんですけども、木自体がもうだいぶ黄色くなって、こちらのひどいところは枯れかかっています。この辺はもうほとんど収穫ダメじゃないかと思いますけども、まだまだありますので、全体的には十分収穫できると思います。そしてこちらが日陰の木の下にあるミョウガです。こちらはもう全然日焼けもせずにしっかりと元気に育ってます。こちらの方が収穫はよくできるんじゃないかと思ってます。8月6日です。ミョウガの収穫を開始しました。今年はなんか乾燥してて乾いてしまったのか、なんかミョウガがすごく小さいです。花が咲いてもまだあまり大きくなりません。まあこれから雨が降るでしょうから、雨が降れば従来の大きさに戻るんじゃないかと思います。収穫期はまだ長いんで大丈夫と思います。8月7日です。唐辛子が赤くなってきたので収穫を開始したいと思います。これから収穫を始めて今年12月まで収穫を数回に分けてしたいと思います。まずは第1回は今回になります。でこちらが大柄唐辛子です。木はだいぶ大きく育ってますけども、中がまだ赤くはなってますので、結構取れると思います。そしてこの地の小さい方が鷹の爪唐辛子です。こちらもだいぶ赤くなってきてますんで、両方一緒に収穫始めたいと思います。大柄唐辛子、高菜爪唐辛子ともに2株ってありますんで、全部で4株になります。うちで収穫して七味唐辛子にしますけども、これだけあればお裾分けを入れて十分間に合うと間に合ってます。毎年大丈夫です。収穫しました。手前にあるのが大柄唐辛子です。そしてこちらの奥にあるのが鷹の爪唐辛子です。室内で乾燥しまして数回に分けて取った唐辛子を来年の3月頃まで保存して七味唐辛子にしたいと思っています。これが第1回目の収穫品です。乾くのは10日ぐらいでほぼ乾燥してしまうと思っています。